はい、こんにちは。自営業専門の税理士川南です。本日の動画はなんと超豪華ゲストです。総 SNS フォロワー158万人超え、初の4社対談ということで、対談動画を撮る機会がありましたので、ぜひこちらの動画見ていただければと思います。今回の企画なんですけど、テーマごとに4つに分けてありますので、他の先生のチャンネルも見ていただけますと全テーマをコンプリートすることができますので、ぜひ他の動画にも遊びに行ってみてください。概要欄に貼っておきます。私は税理士川南のオンラインサロンということで、オンラインサロンを運営しています。またその他 SNS としては TikTok、Instagram、Twitter もやってますので、概要欄のリンクからぜひチェックの方お願いします。今回の対談で YouTube 以外の SNS について皆さんどういう風に活用をしていて、どういう風に収益化してるかっていうのを深掘りしていってますので、ぜひ動画最後までご覧になってください。本日は豪華ゲストに来てもらっています。初の4社対談ということで、こちらの先生方に来てもらってます。本日よろしくお願いします。よろしくお願いします。税理士の大河内です。都内で税理士をしつつ、一部とか音声メディアとか学校の授業とかでお金の教育について発信してます。よろしくお願いします。公認会計士税理士の山田真也と申します。オタク会計士チャンネルというところで、税金ビジネス、投資、経済のお得な情報とか、ややこしい国のどうしようもない制度についてわかりやすく解説しようとしているチャンネルでございます。よろしくお願いします。税理士 YouTuber、ヒロ税理士こと田淵博明でございます。私は会計事務所経営をしながら、世の中から一人でも税金とかお金に関する情報弱者を減らすというミッションを持って活動しています。よろしくお願いします。今回初めての4社対談ということで、実は声をかけたのが私でして、皆さん本当心よく受けてくださって本当にありがとうございます。声かけていただいた時どう思いました？いや、でもめっちゃやりたかったですよ。あ、本当ですか？やりたかったけど、きっかけがなかったというか。あ、それはわかるな。誰かが言ってくれれば本当にやろうと思ってました、うんうん、そうだったんですね。今更感あるんですよね。もうやってるしみたいな。コラボで初めましてとかならなんとなくっぽいんですけど、僕はあと、いや、やりたいって言っても集まるかなとは思いましたよ。これを神谷先生がまとめてくれたのですごっと思いましたけど、ね、ありがとうございます。ヒロ先生どうでした？本当にいいきっかけになりまして、このイベントを通じてこの3人めちゃくちゃ仲悪かったんですけど本当にね、どっちの喧嘩とかしてましたけどね、コメント荒らしたりしてました、ね、もう平和になってよかったなって改めて思います。よかった、ありがとうございます。そんなコメント見たことないですけどでは本日よろしくお願いします。この YouTube の話については山田先生のチャンネルとヒロ先生のチャンネルの方で YouTube 話についてはしっかりたっぷりしてますので、ぜひそちらのチャンネル見ていただいて、あと子どものお金の教育については大河内先生のチャンネルの方で紹介してますので、順番に見るとより楽しめるような構成になってますので、皆さんぜひ他のチャンネルも見に行ってください。それで私のチャンネルでは何を話そうかということで、 YouTube 以外の SNS について深掘りしていこうと思います。各先生皆さんいろいろ SNS やられていて、例えばボイシー、まあ、YouTube はもちろんですし、 YouTuber のメンバーシップ、また YouTube のサブチャンネル持ってる先生もいますし、あと Twitter、TikTok、Instagram とほとんどの先生何かしらの SNS を手につけてると思うので、そのあたりの SNS をどうやって使ってるのか、そしてまたどういう方向に収益化してるのかとか、他に流すためなのか、集客のためなのか、スタッフを増やしたいためなのか、などなど深掘りしていきたいと思います。まずオンラインサロンと YouTube のメンバーシップについて聞きたいと思ってます。オンラインサロンをしてるのが私と大河内先生とヒロ先生もやられてますよね。偉いですね大変そうじゃないですか本当に。大変ですよ僕は大河内かおるバネリテ戦略室というオンラインサロンで、月980円で今360人ぐらいですかね。これは僕が税金について教えるよとか投資について教えるよではなくて、はい、お金の教育ってしないとダメだよね、で社会を変えたいよね、集まれみたいな感じのサロンなんですよね。なので税金について教えてくださいみたいな感じで入ってくる人いるんですけど、そういう人向けではないって感じです。なんか理念を共有する仲間集めのためにやってるっていう感じです。ただ毎週質問受けたりは当然、うんうん、あと配信、限定配信とかありますけど、うんうんうん、まあ採用とかなんか自分がイベントやりたい時とか、とりあえずサロンに投げて全部サロン内で完結していくっていう感じ、まあ、チームプレイっていう感じですね完全に、うんうんうん、そういったね内容で360人めちゃめちゃ多いですね。多いですね。だって儲かるマッセージじゃないですもんね別にそうなんですよ理念を共有し、もうだからめちゃくちゃもう募集ページとか1万字ぐらい書いてあって、それをもう全部読んでうんって思った人だけ来てくださいって言ってるなので結構多いと思います。じゃあ次ヒロ先生。税理士 YouTuber サロンという形でやらせてもらってまして、規模は小さいですね、50人ほどで月額が今3980円という形でやってるんですけれども、税金とかお金の勉強と YouTube の運用法の勉強ができるっていうサロンなんですけれども、どちらかといえば税理士のセカンドオピニオンを求める場みたいな。
ってますかね。プラス税理士の方が何名かいらっしゃってて、 YouTube の活用を学びに来て、集客とかその他学びに来てる場合になってまして、やっぱり税務に関するちょっとややこしい質問が多いんで大変ですね。そういう時どうされてるんですか、これ以上はちょっとサロンではって。でも今のところは、はい、答えてます。事業者さんも結構すでに顧問税理士がいらっしゃる方が大半なので、まあ、そういう方か、あるいは企業予備軍の方が多いので、ちょっと今事務所の方がねパンクしてて受けきれないっていうのもあるんで、まあ、そこで直接私がサポートするみたいな、そういう場ですかね。ケロ先生が回答してるんですか。うわそれは大変だ。まあ時期によってね質問が全然ない時もあれば、なんかこう集中する時もあって、なかなか難しいですね、サロンは。本当にかけただけコミュニティが育つから難しいですね。いやそんな感じですね。川上先生のサロン、私のサロンは今人数が100人から130人を行ったり来たりしてて、月3500円で運営してるんですけど、私の場合はそのまだ顧問税理士つけるまでじゃないけど、ちょっとやっぱ聞きたいことがあるとか確認したいことがあるっていうので、まあオンライン上でちょっと顧問税理士つけれる、気軽につけれるよっていうのを目的に運営しているサロンですね。まあやっぱり税金の質問やお金経理の質問は結構来るので、私が返信してるので、やはり大変な作業になってくるんですけど、やっぱりそのメンバーさんってやっぱつながりが結構濃くなってくるので、時間を投下してる分こっちとしてはすごいなんか自分の居場所でもあったり、外では発信できないようなことがこの非公開のグループであるので、すごいなんか安心のセーフティー場所みたいになってるとこもあるので、そこはすごい自分にとってもメリットだなと思って頑張って運営しています。月何本ぐらい質問来て回答するんですか。月何本、100人ぐらいいたら結構来るんじゃないですか。来ますね、2、30、もっと多いかな、追いつきで言うと。うわ質問1日じゃあ 1、2本質問来て返すんですか。はい、1、2本、はい、週にそれ結構来ますね。顧問になった方が早くないですか。でも顧問との線引きはやっぱきちんとしていて、マンツーマンで話はしない、対面しない、直接 DM のやり取りはサロンメンバーさんとしなくて、そこのグループ上で全部書く。あ、じゃあ似たような質問があったらそれ見ればいいっていう。あ、そうです。あとほら YouTube 見てねとか、動画これ上げてあるのでこちら見てねっていうのでも YouTube 使ったりしてますね。大変だなっていうのは僕が手が出ない理由ですね、やっぱそういうコミュニティ作ろうとか興味もないですか、うんうん、あんまないっすね。皆さんのようななんかしら大義というか目的というか、そういうある程度社会性がないと多分大変なんだろうなっていうのは思いますね。心が折れますね、単に稼ごうと思うと。心が折れる。そうですね、コミュニティは稼ぐためにやるのはちょっと違うなんで、うん、お二方も明らかにセカンドオピニオンとしては激安の単価じゃないですか。なんかメンバーシップはでも同じような感じではないですか、山さんのやられてる。あ、そうですね、聞きたいです。メンバーシップ一応僕メンバーシップが月々490円でやっていて、これがですね今年の頭に始めたんですよ、はい、最近ですね。実はコミュニティ欲しくなってきた類で、これ実はこの4人の中で多分一番僕ファンが少ないんですよ。純粋に今のファンは少ないんです。プライベート僕は本出さないというか、そんなに主義主張を出さないタイプなので、基本的にもう語り部に徹してるんで、そうするとやっぱファンがいないのも、なんかいざ何か新しいビジネスとか新しいことした時にコアがないなと。コアを作った方がやっぱり新しいことを始める時は一番良いので、要はよく言うのは7人熱心な人がいたら市会議員は通るみたいな、そういう選挙とかは7人いればなんかね地方レベルだったら通るんですって。と同じようにやっぱり何十人かいた方がきっとなんかやるだけにいいんだろうなと思ってメンバーシップ始めて、ただ僕の場合はもう一方通行というか、普段僕が動画やっている内容を使っているパワーポイントとかを無料で提供しますと。ただロール書かないやつでやり始めたら、うん、はい、案の定45万人登録されて 0.1% でもいいな50人だなと思ったら、結果来たの50人ですからね。 0.01% なんだっていうのが、だから今もずっと 5,60 人ぐらいをずっと行ったり来たりで、やっぱり月1回のライブ配信のアーカイブが見れますよっていうのと、うん、パワーポイントがもらえますよっていうだけだったら、少ない労力でやるにはどうしたらいいんだろうって考えてスタートしてるんで、やっぱそういうもんだなって、うん、0.01 とは思わなかったなっていうのが。でも YouTube ってね、もともと無料の媒体なんで、そこから移るっていうのが、あの媒体の中では多分難しいっていうのがあるかもしれないですね。なのでちょっとメンバーシップに関しては、いつ辞めるか分かんないし、いつ入社されるか分かんないっていう状況に。なるほど。でもサロンもそうじゃないですか。私も1年か2年ぐらいは地道にコツコツ育ててきて、やっと100人超えたって感じなので、本当1、2年はもう時間投下だけって感じでしたね。なのでもしかしたらメンバーシップも時間投下していけば徐々に増えていくような気がしますけど。次ボイシーについて聞きたいと思うんですけども。ボイシー聞きたいわ。ですよね、ボイシー。私もやってないですし、山田先生もまだボイシー
ボイシーはされてないので、やられてるそうですね、大河内先生と広先生がボイシーやってらっしゃる。動き停止中です僕、ね、停止されてますよね、はい、それも聞きたいんですけど、そこでも聞きたいです。僕はあのもうクラブハウスで声の需要があるっていうのを聞いて、何もからずスタンド FM というのをやってたんですけど、これは誰でもできるっていうので、あんまりじゃあ価値がないのかなっていうので、ボイシーというものがあると。でいろいろ聞いてみると、結構なんか審査が厳しいっていうので、うん、誰でも通らないような形なんですけど、やっぱりすでに YouTube でも10万人以上フォロワーさんが、ね、いらっしゃったので、まあ、それで審査を受けたら、まあ、意外と普通に通りまして、音声配信っていうのにチャレンジしてみたんですけど、今ちょっと時間がなくてストップしちゃってるんですけど、うん、声だけで配信するっていう手軽さもある反面、やっぱりその表現の仕方としてやっぱり難しい部分もあって、うん、やっぱり身振り手振りとかがないっていうので、独特の難しさと身なりを気にせずやれるっていう気楽さと両方あるなっていうのを感じましたね、うん、もう一回作り直して、どういう方向性でいくのかっていうのを作り直して再スタートしないと、うん、なかなか厳しいなと思いましたね、うん、再スタートの予定はあるってことですか。時期は未定です未定です未定ですけど、やりたいなと思ってます。これはちょっとなんか怪しい感じなんか匂いしますよね。税金の話って数字出てくると、やっぱ音声だけだと難しいなっていう、うん、難しい。そこ多分大越先生がうまくボイシーを活用して伸ばしてると思うので、ちょっと話聞きたいんですけど。僕そもそも YouTube も台本ないので、そこなんですよね、スライドの箇条書きだけで、あとは全部即興で喋ってるので、うん、あのスライドがなくなっても多分聞けるような簡単な話しかしてないので、まあ、税金とかの話もボイシーでできるって感じですね、うん、ただ税金の話は多分 10% もしてないんじゃないかな、うん、大体なんかマインドセットとか、うん、マネの話とかニュースの話とかをしてるので、ね、これはでも YouTube よりも断然、 YouTube も距離近いんですけど、断然距離は近いですね、リスナーさんとの距離。あ、そうなんですね。ファン化っていう意味で、その山田先生の課題のファン化という意味では一番いいツールだと思います。なるほど。ちなみにボイシーって収益化ってどうやってするんですか。プレミアムリスナーっていう月額、はい、あとはスポンサーがつくかどっちかです。スポンサー枠があるんですね。ピークの YouTube の年収より多分今僕ボイシーの年収の方が高いです。そんなにですか。いや一定するんで、やっぱりスポンサー料が結構高いですね。プレミアムリスナーも僕今1000円で400人ぐらいいるので、デイリーアクティブリスナーが7000人ぐらいですよね。結構巨大なチャンネルになったので、そこぐらいまで行くとちゃんと収益化もできるって感じです、ね、有料の料金設定っていうのは自由なんですか。自由ですね。100円から5万円かな、分かんないですけど、なんかメンバーシップと一緒で自由です、ね、それだけ要は発信者の数が増えるわけじゃないですか。毎日やって有料もあってってなると、ネタ大丈夫なんですか。ネタなんか大丈夫なんですよね、まあ、ただ常にメモはしてます。あ、これも発信できる、あれも発信できるみたいなメモはずっとしてる感じです。やっぱ365日発信するので、なんかもうこなれてきちゃってはいますねなんか初期からやってましたもんね。そうですね、もう毎日配信が2年以上やってってますね。ただでも忙しい人ほどできるメディアですけどね。10分喋るだけなんで言ったら。でもね、ある程度話の流れというか、適当に喋ったらぐちゃぐちゃになるわけですよね。話の構成とかはどうはしてるんですか。なんかもう慣れちゃいましたね。なんか結構得意なんだと思います、そういうのが。でもやっぱり YouTube とかには絶対ないパターンで、ものすごい忙しい人はいっぱいいますよ。ボイシーはお医者さんとか本当多いですよ。ブログ書けるわけないでも自分の話、はい、うん、そういう方多いです。ユーザーさんもなんか YouTube とは違う層の方がいらっしゃる感じですよね。そうですね、やっぱりユーザーさんもながら聞きが専門なので、うん、忙しいビジネスパーソンみたいな方が、あと忙しいママさんとかが多い気がしますね、うん、YouTube とは全く違います。 YouTube ってやっぱり見て座って集中しないといけないじゃないですか、ね、うん、もう時間がある人が YouTube 行くんですけど、その時間ない人は音声メディア来てる感じはしますね。有料配信も毎日なんですか。有料が3日に1回で、他が通常で365日って感じで僕は今やってます。休めないっていうのがね、だって録音とかじゃないですよね、生ですよね。ああ、いや録音です、録音です。録音なんですか基本で、はい、編集はできないですけど、僕は今朝6時に出してるのを前日の夜撮ってる。で、取りだめとかもするんですか。取りだめほぼしないですね、もう習慣にしちゃってます、ね、いやだってね、そんなニュースネタはあってもそこから自分のオリジナルな意見というか出さなきゃいけないわけで、そんなに毎日なんかオリジナルな意見出ないなって思っちゃいますね。いや2年やればできるようになるYouTube より力入れてますね、ですよね。っていうか日本でもね上位何人っていうね、うんうん、ぐらいなわけですから。そうですね、ボイシーの中ではそうですね、トップ10には入ってると思いますね。ありがたいですよ本当に。じゃあ次は TikTok とショート動画について聞いていきたいかなと思います、うん、本当 TikTok はね、亀谷先生がねもう本当にダントツな、あの唯一この TikTok ショート動画っていうのが私がポジションをいただいてるところで、あの他の先生に他のものは全敗中ですので、いやで
もなんで始めたんですか。なんか YouTube の編集を外注に出した時に、編集の子が TikTok やっててもうバズってたんですよ。でこれから絶対 TikTok 来ますって言われて、カメラさんもぜひやりましょうって言って、また新しいのやるのっていう、やっぱこうなんかこうもう知ってるじゃないですか大変さは、もう YouTube も懲りててみたいな、いろんなもので懲りてて、また新しいのかと思ったんで、じゃあ試しに1ヶ月やってみて、ダメだったらもうすっぱりやめるけど、1ヶ月じゃあ試しにやってみるっていうのでやり始めたっていうのがきっかけです。それが何年前ですか。去年の1月、ちょうど1年半してるので確定申告時期なので、あ2021年の、はい、1月からスタートですね。で毎日投稿して、本当に TikTok が若い人だけじゃちょっとなくなってきつつあるぐらいの時代というか、そうです。ちょっとビジネス系を押してくださってた時に、うまいことなんかタイミングポンと入れて伸びたって感じですね。早い早いですね。でもその後先生方もちゃんと TikTok 始めて、あとショート動画 YouTube も作られてってしてますけど、皆さん何がきっかけで始められたんですか、ショート動画。僕はもう何もしてないというか、 YouTube のショート動画一切やってなくて、 TikTok も勝手に YouTube が切り取られてスタッフが受けてくれて、今 TikTok フォロワー何万人かも分かんない、2万人ですよ、2万人います。ショート動画はやっぱり可愛くないと伸びないですよ。いやいや、そんなことない僕は去年の7、8月からやって、去年のもう冬で終わったんですけど、はい、まあ、それはバイトダンスさんっていう TikTok の会社からやりませんかって言われて、教育系力を入れるんでやりませんかっていうのがあって、はい、じゃあやってみますわっていうことでやってみて、まあ、1万人いったので、もういっか、なんですかね、手間かかるなっていうのを思ったんですよ。やっぱ60秒にどうやって収めるかっていう税金の話を60秒にうまく収めて出すのって意外と考えるし手間かかるし、かつて収益があるわけじゃないんで、そこで今ちょっと止まっちゃってますが、ただ日経とかのニュースでやっぱ TikTok の時間が伸びてるとか、これから TikTok の時代だってなるとまたやんなきゃなっていう頭を抱えている今状況ですね。先生はどういうきっかけで YouTube でなんかショット動画を優遇され始めた方ですね、で YouTube で優遇されるっていうのでやってみた感じなんですけど、なんか難しいですね。今ちょっともうメインチャンネルでショートをやるのはもうやめて、見放して別チャンネルでこうやってるんですけど、今ちょっと実験で同じやつを YouTube とインスタと TikTok で流したらどうなるのかっていうのをやってるんですけど、なぜかやっぱり YouTube が一番で TikTok がいまいちですね。力を入れるかどうかはあまり考えてないですね。でもショート動画専門の YouTube チャンネル先生作りましたよね。あ、そうですね。すぐ1万人とか言ってますよね。1万4000人ですかね。ちょっとメインチャンネルとは全く違う傾向があって、動画アップしてバズるっていうことはまずないんですけど、急に何かがバズるっていうのが、突然何かこれが伸びるって別にその時事的なものじゃないんですけど、普遍的な内容のものなんですけど、それが伸びたりするっていうのがちょっとまだ実験をしているところです。まああわよくばちょっとそっちの方もちゃんと情報発信して収益化を狙っていきたいなとは思ってるんですけど、インスタ僕やってないんですけど、インスタってどういう客層なんですか。 YouTube とか違う感じなんですか。全然違いますね。めちゃくちゃ女性が多いです。キラキラした人が多くて、それもありますね。やっぱり僕は YouTube をインスタ化してるので、ママさんとか夫婦でお財布握ってる方の女性とか、まあ、よく見てくれてる印象がありますね。ただ初歩の初歩の方が受ける感じがあります。僕のメディアだとやっぱり一番難しいことが喋れるのがボイシーで、まあ、YouTube とインスタと同列ぐらいですかね。僕はもうグルメ情報、まあ、本来のインスタそういうイメージがあるんでやってないんですけど、プライベートアカウントですかね。ご飯食べに行った投稿多いですよね、はい、先生のインスタ。インスタなんでね、キラキラしとかなあかんかなって。そんなでも複数の SNS よくできますね。チェックだけですか、ね、僕インスタも全部やってくれてるので。あ、そっか、そういう自動化仕組み化をされてるんですね、大河先生は。ボイシーと YouTube です、僕だけで。なるほど。とりあえずなんかいろいろ感動いてお客さんと話ができるようにっていう感じですかね、私は。あ、なるほど。うまくいってなかったとしても大体こういうものだっていうのは分かるので、とりあえず全部感動こうみたいな感じです。実験データをお客さんに還元できるっていうのはすごいいいですよね。ジニアさん SNS やりたいっていうお客さんが、あ、なるほど。で私の実験データをお客さんに提供することで付加価値になるっていう感じなのも、ね、なるほど。じゃあお客さんの身代わりというか。あ、そうです、そうです。なると山田先生のお客さんは芸能人の方多いから、もうそういうのを熟知している方が、まあ比較的そうかもしれないですね。だから僕本当 YouTube だけにしか今近いでないんで、本当にそれがもう限界ですね。だから本当仕組み化しなきゃなちょっと今思いました。あと皆さん、さらに YouTube のサブチャンネルを立ち上げようっていう変態な先生がいらっしゃるんですけど、私はもうアップアップなのに、なんか皆さんどうしてその YouTube のサブチャンネルって立ち上げようと思ってるのかっていうのと、まあ、どういうチャンネルかちょっと簡単に紹介お願いします。僕は今日から立ち上げるような感じで、今回のねコラボ動画の1本目を最初にアップするのがうちの事務所の採用チャンネル作ろうとなりまして、今後ちょっと採用関係の動画を上げておこうかなと。これはもう僕だけじゃなくてうちの事務所として、せっかくある程度 YouTube のやり方分かってるんで、うちの事務所としてちゃんと立ち上げて採用のライブ配信とか説明会とかやろうかなっていう、サブを立ち上げるっていう
感じですね。プロ先生のサブチャンですか。サブとショートなんて、ショートの方は最初なんかもうなんとなく始めたんですけど、一番最初激辛のなんかペヤングのやつ食べてユーチューバーらしい。あの人見てないそこから Vlog とかやって結局、はい、まあそんなにうまくいかなくて、まあコンセプトがようやく固まったのがやっぱ採用ですね。もうそれを採用チャンネルにして税理士系の情報とか就職先の見つけ方とかっていうのを今はもう完全無編集でサムネなしでやってる感じですね。スマホでパッと撮ってそのまま上げるっていう感じですね。ただそれが僕一番面白いですね。やっぱ事務所内部情報って他の事務所どうとか分かんないから、僕はヒロ先生のサブチャンネルが一番いい。あれ見ていただいて、まあ内部情報をねやっぱ出したりとかはしてるんで、あれは助かりますね、はい、すごいですね。皆さん時間ない中こんなね、なんかいろいろされてるけど、皆さん今後どこへ向かっていくとか、ね、方向性というか目標っていうかあるんですか。なんかもうどこへ行くんですかみたいな感じの質問ってよく来ません？私はもう会計事務所の経営なんで、まずあの今年中に税理士法人にすることがもうほぼ決まってまして、そこから採用してやっぱ東京に拠点は出したいなっていうのがあるんですよ、うん、私が常駐するわけじゃないんですけど、そういう形で事務所の拡大を、まあ、YouTube の力を借りながらやっていこうと思うんですけど、うん、でもどちらでも YouTube とかそっちの活動っていうのは好きだからやってるっていうのもあって、それはそれで続けていくと思いますね。今登録者は30万人ちょっとですけども、なかなか上見ると果てしなくて、まあそれはそれで事務所と関わりのない人たちの助けになればっていうので、そういうミッションをずっと続けている予定でやっております。僕は税理士事務所の拡大とかもちろん考えてなくて、税理士は本当に自分の生活費を稼ぐツールっていう感じですね。やっぱりその税理士はでも信頼されてるので、肩書きを持っていろんな場所で、まあお金の教育ですよね、お金のことを知らない日本人があまりにも多いので、まあでも日本人が悪いわけじゃなくて社会システムが悪いと思うので、まあそれをなんとかね、国ごと変えるのはなかなか難しいんですけど、地方から自治体からとかね、わかんないですけど、なんとかやりたいなと、変えていきたいなと思って。僕は事務所は事務所でねやるとして、やっぱり教えることが好きなんで、出版業界からラジオを経て今 YouTube っていうところに来たので、もうひたすら時代にどうやって追いつくかですよね。メインストリームは今 YouTube だから YouTube やってるが一番楽しいので、どこにでも行けるようなフラットな感じには行こうかなとは思ってます。当然世のため人のためにやってるんだけれども、根本的には俺の教え方を見ろっていうのがやっぱあるんだ。僕は国税庁の教え方がこうだけど、僕はこう伝えるよっていうのが、そこを突き詰めたいだけなんで、だから夢は1000万再生なんですよ。今一番僕の中で多いのが200万弱なんですけど、その5倍なんで、なんとか出したいですね、1000万再生っていうのは。このために毎回頑張ってる感じです。川谷先生の目標は？私もともと YouTuber 本当銀の盾が欲しいっていうのを始めたので、もうとりあえず今もう目先の銀の盾ですよ。皆さん川谷の盾持ってるので、私も絶対欲しいなと思って、目先の目標は銀盾です。やっぱかっこいいですよね。後ろに私ももうちょっとしたら届く予定ですのでまあ、あとは自分のマイペースでできるものなので、 SNS ってなので、やっぱ家庭と仕事と両立しやすいっていう面がやはり私の場合はとても重要なポイントなので、まあマイペースでこのまま仕事と家庭と両立しながら楽しくお仕事ができたら、もう本当にこんな幸せなことないなって感じですね。はい、それでは本日貴重な時間本当にありがとうございました。この対談、私がやりたいって声をかけた企画だったんですけど、またねコラボしませんかっていうのをお声がかかっていたので、今後のコラボもしある場合ぜひお楽しみにしてください。あと皆さん各先生のチャンネルに回っていただいて、全部4つのテーマに分けてありますので、全チャンネルを見るとコンプリートできる内容になってますので、ぜひ他のチャンネルも見てください。それではね、対談動画でも出ていたオンラインサロンについて紹介したいと思います。メリットが3つあります。1つ目がオンライン上で質問や相談をいつでもすることができます。オンラインでね、税理士を味方につけるというようなイメージになります。 Facebook の非公開グループで運営をしています。2つ目のメリットです。定期的にサロンズームを開催してますので、私とズームで直接質問することもできますし、参加しているねメンバーさんとの情報交換ができるということで、このサロンズームとても好評です。そして3つ目、税理士の裏側を公開してます。私がね SNS を使ってどうやって集客してるかっていう裏側や、 YouTube や TikTok のね撮影の裏側、また集客の方法、ビジネスのやり方、新しい経理や税金情報など、オンラインサロンのみに投げてる情報がほとんどです。詳しくは概要欄の URL から飛べるようになってますので、ぜひご検討ください。そしてね、チャンネル登録ぜひぜひよろしくお願いします。またフリーランス向けにね本を出版してますので、ぜひこちらの方をチェックの方お願いします。 Amazon Kindle 版、書店、また楽天ブックスで購入することができます。こちらね、本当に必要なものすべて、開業手続き、確定申告について、また経理の
のやり方、節税の秘訣などなどトータルで解説してますので、ぜひ本の方よろしくお願いします。またインスタグラムはフォロワーが 2.6 万人、 Twitter もやってますし、 TikTok はフォロワーが 6.3 万人になってますので、そちらの SNS もぜひチェックしてみてください。はい、それではね、本日の動画も最後まで見ていただきありがとうございました。今回の対談動画、実は言い出しは私でして、やりませんかっていうメッセージを送るまでにすごく葛藤したり断られたりどうしようと思ってたんですけど、勇気を出してやっぱ行動することって大事だなと思いました。先生たち忙しい中時間を割いてくださってね、対談動画撮影してくれました。本当にありがとうございました。視聴者の方にとっても普段見ない先生の話や、そういう風に考えて SNS、YouTube されてるんだなっていうのをね、知るきっかけ、またはね、自分がやるきっかけになったら嬉しいなと思います。それでは本日の動画以上になります。最後までありがとうございました。税理士川南でした。またの動画でお会いしましょう。それではまた。